そっか、そうなんだ。お姉ちゃんなんかいなくても、立派に生きていけるんだね。もう、用済みだね。お姉ちゃんはいらないよね。<laughs> だよね。やっぱりそう思うでしょ 今日はお買い物に付き合ってくれる約束でしょ行こう何言ってるのまだまだ序の口よ本命はこれからさあどんどん買うよ次は食器見るのを付き合ってそうなんだついでだから買っていきなよ お姉ちゃんが選んであげるそうねじゃあこの水色のやつにしなよ昔から水色が好きだったでしょねえねえそういえば周り見てみなよ新婚さんみたいなカップルがちらほら愛の食器選びね 君もそのうち奥さんとこういうところにお買い物来ちゃったりするのかなお揃いの夫婦茶碗を選んじゃったりして手入れちゃってかわいいなそんなことないよ君なら絶対いい人に巡り合えるよお姉ちゃんが保証する あんなに小さかったのにもう育っていくのか想像しただけでチーンとしちゃうわでも君が結婚しても毎朝起こす役はお姉ちゃんの役目だからね遠慮しなくてもいいんだよこれはお姉ちゃん三大義務の一つだから。 そんなことないよ。君を思いやるお姉ちゃんの愛は。